はい、どうもカリエです。今回はお知らせの動画となります。タイトルにも書いてある通り、そしてツイッターでももう一回ねちょっと告知をさせていただきましたディバイントーナメントというものを開催したいと思います。イエーイ完全に今俺が一人で考えた企画なんですけども、できたらね、たくさんの方に参加していただきたいなと思っております。ですね、まあこれは完全にね俺が個人で立ち上げた企画なんですけども、まずはですねちょっと一つずつ説明させていただきたいと思います。まずはですね開催条件というのがございます。あまり人数が少ないとちょっと開催しづらいなと思いまして、参加者の条件だけ、参加者人数の条件だけね今回付けさせていただきます。参加者は、一応6名以上で、開催する予定でございます。6人、集まれば今回は、開催という形にさせていただきます。それ未満の場合は、今回はやっぱり中止ということにさせていただきますので、何卒、その辺はご了承ください。はい、そして、参加条件はですね、今回ちょっと結構限られちゃうと思うんですけども、動画を撮れる方、いつもね俺がウッチーとやってるようにディバゲ対決とかやってる感じでいつも動画 を撮ってるんですけども、ディバゲの画面を撮れる方を、限定させていただきます。動画を撮れる方に限定させていただきます。はい、で、次はですね、今回一発目の動画としては、これはもう最低条件なんですけども、アーサー請求をクリアできる方ですね、こちらも条件とさせていただきます。はい、で、その参加条件というか参加方法なんですけども、一応ね後で説明もちょっと入るんですけども、メールで動画を送ってもらえれば、一応参加希望として受け取らせていただきます。まあ分かりやすいようにメールの件名にねディバイントーナメント参加希望とかっていう風に記入してもらえると、分かりやすくて助かりますので、その辺はね理解していただけたらなと思います。はい、で、まあ、ここまでが、開催条件と参加条件となりまして、ここからはちょっとルールとか、その辺撮影方法とかもろもろ説明させていただきます。ここ結構重要なので多分編集でも字幕入れてると思うので、しっかりと、理解していただけたらなと思いますので、よくお聞きください。まずはルールですね。さっきもちらっと言いましたけども、今回は、アーサー請求でのクリアまでのタイムアタックとなります。はい、アーサー請求まで、誰が一番早く、クリアできるかという勝負になりますので、ここはもう目玉中の目玉ですね。はい、で、タイトルにもある通り、ディバイントーナメントなので、今回はまず1対1の勝負となります。1回戦だったら1対1、となっていきます。で、まあ、他の対戦カードで、一番早いタイミングとかが出ても一応それは優勝にはなりません。例えばね誰かと誰かがA 君と B 君が戦ってて A 君が勝ちました。でもその A 君より他の対戦カードで F 君がすげえタイム出しても、まあその人が別に絶対優勝っていうわけじゃないので、その辺はご了承ください。もうそこもトーナメントのルールとしてやっていきます。はい、で、参加人数とかにもよりますけども、まず今回は1回戦アーサー請求戦ということの形でさせていただきます。ごめんなさい、すっげえ神々ですねまずは今回1回戦という形で、今回はルール説明となりますので、その辺ご了承ください。まずはアーサー戦、1回戦アーサー戦という形で今回やります。勝った方はそこから2回戦以降でまた別の降臨とかの対決を行う予定です。その辺はまた別でね説明させていただきますので、その辺をまたお待ちいただけたらなと思います。とりあえず勝つ、アーサー戦で勝てば、次回にまた、この大会に出れるという形になりますので、はい、ご理解ください。で、まあその降臨戦は何にするかまだ未定です。またちょっと決めてから、また報告させていただきます。で、ちょっとだけ縛り今回あります。マクセールとリリン使用禁止でございます。今回白くのフェス限ですね。通常確率でも出てくるマクセールとリリン、今回は、使用禁止です。それ以外は自由に組んで OK です。で、タイム計測開始はですね、クエストに潜って、駒を一歩進めるところからタイムスタートになります。で、アーサーを倒して、まあ、ドロップするかしないかわからないけど、アーサーユニットのイラストがピュンって消えた瞬間が、タイムストップのところになりますんで、撮影するときはですねその前後まで、ちゃんと録画しといてください。撮影するときの注意ですね。なので、クエスト画面から収録開始しまして、
クエストの、ね、あの終了のところの画面までで、録画していただけたら、一番わかりやすいです。あとこっちであの動画送っていただいたらこっちでカット作業させていただきますんで、そこはちゃんと、やっていただけたらなと思います。で、肝心のそのトーナメントの順番なんですけども、まあ参加希望をしてもらった方々の名前を一応今回こちらでランダムで、バラバラにしまして、こちらで対戦カードを組みます。まあその模様もね、あのちょっとできたら、本編の動画の方で、できたらなと思っておりますんで、まあ恨みっこなしで今回はちょっとランダム抽選させていただきますんでご了承くださいませ。はい、そして撮影方法ですね。まあ、さっきもちらっと言った通り、クエスト前後のところをしっかりと、録画させていただいてしてもらいまして、やり直しは何回でも OK です。本当にね、最初は3回ぐらいでちょっと止めとこうかなと思ったんですけども、まあ、こっちがね、ちょっと3回か4回かちょっと理解できない、わからないので、もうまあ何回目でもやり直し OK でいいかと思いまして、とりあえず期間中は何回でもやり直し OK とさせていただきます。で、その中で自分が最も早いと思った動画をこちらに、送っていただけたらと思います。で、撮影するときですね、ちょっと、プレイヤーの方はね、すごい寂しくなると思うんですけども、今回は SE のみの撮影をしてください。BGM はオプションで消していただけたらなと思います。本編の動画でこちらで、BGM を入れさせていただきますんで、撮影するときは、BGM を消して SE のみの撮影にしてください。はい、そして、実況声は入れないでください。動画応募の際に、まあ、完全に SE のみのプレイ動画となります。そして、指定の時間に、3つから5つぐらいまでのプレイヤーコメントを入れてください。っていうのも、ですね、まあ、多分対戦カード、まあ、決まって動画が2つ多分本編の動画で流れると思うんですけども、まあ、声入っちゃうとねちょっとごちゃごちゃしてて何言ってるか分からなくなっちゃうので、できたらね、例えばここよく見てほしいっていうところに、コメントを入れてほしいんです、メールに。例えば、5分20秒のところにここパネル入れ間違えたとかっていうのを書いていただけたら OK です。10分23秒のところにあーここ朝倒すつもりでパネルシュシュしたのに倒せなかったとか、そういうコメントをメールに、追加で文章に入れてください。はい、あとはその本編で例えばね、その動画時間に、その本人からのコメントをそのまま、字幕として入れますんで、その辺はね、言っていただけたらなと思います。エクセレント。またコメントなかったらそれはそれで OK ですんで、まあ、できたらねここ見てほしいっていうところにコメントを、何分何秒ここのコメントとかって言ってくれたらなと思います。はい、そして動画のファイルなんですけども、動画のファイルは MP4 ファイルで送ってください。一応ねフリーソフトでツンデレンコもしくは夏レンコンというソフトがあるんですけども、それで一応動画ファイル MP4 に変換できるので一応こちらからおすすめさせていただきます。まあちょっと MP4 がどうしても無理っていうのであれば、まあちょっと一応メールで送っていただけたらなと思います。はい、で、先ほどから言ってる通りメールで動画を送ってください。どうしてもちょっとファイルが大きいとかっていう場合はデータ便とかに動画をアップロードしてその URL を、メールに貼っていただけたらこちらでダウンロードいたします。まあ多分動画ファイルはどこもでかいと思うので、まあ、URL に貼る形になると思います。データ便に貼ってね。はい。で、メールの内容は、まあ、さっきも言った通り、件名にはディバイントーナメント参加希望とかっていうのを書いていただくと、ありがたいんですけども、その動画のアップした URL と、まあ、さっき言った時間コメント、ここ何分何秒のところのコメントをいくつか記入していただくのと、お名前ですね。ディバゲネームでも OK です。Twitter の ID で、まあ、動画を投稿してる方だったらチャンネルの URL とか、
ニコニコの URL とか、その辺を記入してもらえれば OK です。はい、とりあえず以上が今回のルールとか、撮影方法になります。ちょっと口下手ですげえなんかこうカミカミだったんだけど、分かっていただけたでしょうかね。まだちょっと何かわからないことなどがございましたら、またちょっとコメントください。できるだけちょっとねシンプルに考えた企画なんですけども、一人で考えたやつなんで、ちょっと不安なんですよね。はい、またなんてこうこうした方がいいですよとかっていうアドバイスがもしあったらコメントいただけたらなと思います。そして、今回なんと優勝商品もございます。まだ今回1回戦なんで、まだ、何があるかとか言わないですけども、もちろん豪華です。何か参加するという形なんでね、かなり豪華な商品を用意しようかなと思っております。はい、ただ俺も参加しますんで、商品渡さないために、そして勝つために参加者優勝を本気で阻止します渡せねえぞはい、以上で今回はディバイントーナメントのルールや参加条件と、等々、説明させていただきましたが、一応動画の応募の締め切りが、2月の14日、2016年2月14日の23時59分までとさせていただきますんで、ギリギリまで粘ってもあのメールで送れなかったらあれなんで、あのできるだけ早めに、切り上げて、応募までにこじつけてくれたらなと思います。それ以降のメールはこちらではもう受け付けませんので、ご理解いただけたらなと思います。はい、とりあえず以上かな。まあ、さっきも言った通り、ちょっと何かわからないこと等あれば、コメントいただけたらなと思います。はい、ということで、今回はお知らせの動画でした。ディバイントーナメント本編でお会いいたしましょう。たくさんのご応募お待ちしております。それでは、以上です。ご視聴ありがとうございました。お疲れ様でした。失礼します。カリエでした。